バレンタインデーに一貫して、群衆はダビデの子にホサナと叫びました。マタイ伝21章9節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友人たちよ。聖書には重大な矛盾を含む物語があります。日曜日、イエスがロバに乗ってエルサレムに入場すると、エルサレムの大群衆はイエスを称賛し、尊敬し、喝采しました。マタイ伝21章6節から11節。しかし、数日後、群衆の中にはイエスを十字架につけるよう要求する者もいました。マタイ伝27章20節から23節。日曜日には彼らはイエスを崇拝しましたが、金曜日にはイエスを拒絶しました。今日、バレンタインデーを愛の日として祝う人もいます。この物語は、西暦278年2月14日の聖バレンタインの生涯に由来しており、その物語は今日でも議論の的となっています。一貫した愛情の形だと思う一つの物語。当時、聖バレンタインはローマ政府に反対されてイエスの愛を教えたために投獄されました。処刑される前にバレンタインは恋人に手紙を書き、その手紙の結びに、あなたのバレンタインより、という自身の言葉で締めくくった。今までに有名な最後の言葉です。このお祝いは毎年2月14日に開催されます。このお祝いは、贈り物、花、チョコレート、グリーティングカードの交換など、様々な愛情表現によって特徴づけられます。バレンティヌスの人生において一貫していることは何ですか？イエスを信じる彼の信仰は、暑さにも色あせず、雨にも弱まることなく、今も永遠です。私は、インターネットソリューション、インソルのクリスチャンス・ハルト氏に、バテラカ氏、ケシアの美しい家族を称えるために、次の賛辞を捧げるよう依頼します。私も何も持ってきませんでした。私がこの世に来た時。私は結局すべてを残しました。天国に戻ったらこれが私が持っているものです。奉仕者としての心従順で忠実でありたい人、あなたの父の中でどこへ連れて行っても崇拝する心。精神と真実をもって永遠に、キリストとの関係においては、一貫性を保ちましょう。日曜日に心からイエスを崇拝せず、翌日にはイエスの存在が邪魔になるかのような態度で生活しましょう。あるいは、日曜日に私たちは神を愛していると告げますが、その後1週間を通して神に従うことを怠ります。アーメン。不誠実な追随者にならない神を愛しているという人しかし、神から離れて過ごす日々は、そして神の言葉は命を与えます。今日のインスピレーション、イエスを崇拝することは常に継続して行うべきです。Tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa, kemana ku bawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran.
tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal